暇を持て余しているのなら、わらわの家に来て、ここ最近の面白い出来事を話してくれぬか。よいしょ、 OK。 の前に、よいしょ、水分補給、風呂上がりだからね。よいしょ、やっていくぞ。はい、で、まずは双眼鏡に来たはいいけど、やることがあります。クジラ、まだ今週クジラやってなかったよ。やりに行かな。あ、てかあれじゃん、あれだ、待ってね。これ。よし、何をすればいい？いや、今はまだその時じゃない。いずれ物理フリーナでクジラ倒して、またどっから出てくるか。はい、この剣はわかるかい？わった、見切りました。まだろ。お、これいい。当たったいが最悪や。君に捧げよう。あ、待ってた。
あぶねえ。はい、これ展開移動、はい、カモン、開幕だ。あぶねえ。ちょっと早かった。からの銃撃で、このタイミングで元素スキル、爆発スキル、見切りました。こっちもスキル、もう爆発きたわ。はい、皆さんこんばんは。クジラやってるよ。当たり判定。はい、オーケー。そろそろあれかな。あ、やっぱり、あ、レッツゴー。体力的にこれラストかな。開幕だ。いた。当たるんかい。で、ここ。さすがに怖すぎ。まあレベル4だな、上げても。
うしようかな。まあとりあえずリーで飛ぶか。いやー飯使いねー。いや引きたいけどねー、引きたいけど、まあ、性能もろもろ見てからかなー、さすがに。あと今すぐ来るのかっていうところでもある。よし固めちゃうか。はい、ラスイチ、つまり来週かな。いやここの素材自体はもう集まってるから、まあ、あとはこれだけなんだよな、トリプルカラーに行くのに。さあまだ性能もろもろは分からないので、まあそこら辺も見て決めようかな。私今引いとけば、召使いで引いとけば出なかったとしても、次のフリーなガチャでその分の確率を底上げさせることができるので、まあ結局消費してる量は変わらないんだけどね。あれ何これ、これやったんだ、違うこれじゃなくて、フリーナの育成素材で必要だったので、この回心ダメージ、はい、かす、もうこの生物ゴミあ、これもあったな。はい、カス、もう無理。もう全然余裕で無理。終わってるわ。ここら辺はなくて、いやまあ正直花はね変える必要がないというか、だけで言ったらこっちの火力伸びそうではあるが、まあこっちでしょう。これも3オプではないのでさすがにちょっときついかな。うん、更新ならずか。で俺はこれも欲しくて、で黄金も欲しくてあもう足りない素材がたくさんあるよ。あ、これ黄金鏡だ。あ、あのイベントはいつまで？あ、もう終わってんのか。あ、危ない危ない、セーフセーフ。危ねえ。よし。じゃあ、黄金は後で回るとして、やりますか。双眼巨炎、表側。うん、よし、早速、目の前にあるわめちゃめちゃ目の前に宝箱見えとるが、うげ、なんかスライムめっちゃいるくない？風よ散れ、そっちじゃなーい。あいたいたいた、広めだ、後悔しても遅いぞ。そっちだ、そっち散れ、なんだ、あーお前ら死んだのか。や風よ散れ、またかわせなかった。いれよ。中風幸運のキス。
知れ。爆発で強化すれば落下攻撃4万出る。わらわにも見せてみるといい。マジか。あ、待って、宝箱あそこ見えんな。あ、挑戦あるね。はっ、風よ、散れ。こいつマジか。いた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 。上にはない。はっ、散れ。ちょっと。はっ、風よ、散れ。危ねえ。じゃあバイバイ。あ、乗れなかった。ふっ、風よ。やっ、バイバーイ。珍しいものか。光。ここの石碑ギミックはやってて。ふっ、風よ。まあ、この近くにパッと見はなさそうか。 OK、 これ反応が出ないならそっちにさっき見えたやつをやりに行こう。あれか。からだとパッと見はなさそうか。うん、なんかめちゃめちゃいない？世界を熱狂の渦に。だから敵もたくさんいるから。待て、ベネットはいいや。知れ、風よ。発動の風、羽ばたくと。あべ。わらわが発明してやっても。バカバカ。あばばば。この子たちは本当に。ほっとくとすぐこうやって攻撃し始めるんだから。あぶねえ。あれだった今刺してるの。え、なんかもうちょい上目いなかった今。あれ。お、あれだったか。え、違うよね、ここら辺にある。あ、これか。これだるー。これあれなんだよな、岩幻想ってないけどダメなんだよな。あ、なんか調査あって今目の前に見える。ってなるとベネットの方がいらないか。いや、ファルザン欲しいよな、風だったら。いいだろう。あれ、これなかったっけ。あ、じゃあこれだ、こっちだ。グイーン。あれ、行ってない、マジか。あ、あ、剣女盤石。あ、かろうじて届いてない。なんだと。わ、待って、したらこれさ、あれじゃね、岩主人公じゃないとこれきついか。ギリ届いた。いざ。あ、そっか、範囲、範囲で攻めろ、範囲。
難攻不落、はい、したら、いやもったいないけどこれ切るか。ここにある。偶然の出会いには趣がある。これ反応せんだよな。岩山八九。これは特になし。はっ、風よ、散れ。わらわが発明してやってもよいぞ。お宝探索神器をな。真下？あ、あれか。なんかたくさん人いる。難攻不落。パラノ。チレチャッフンやっと硬くね。3万出てそんぐらいしか削れないよ。チレ風よ。珍しいものか、わらわに。岩山八九。え、ラッキー。ガッツたまたまなんだけど、これここに水場はないから多分大丈夫。アピーさん、こんにちは、こんばんは。あ、洗礼も嫌がる。チレ。ちょ、なになになに、な、なんの突っかかりこれ。や、相手を間違えたな。はい、風よ。はい、バカーン。3万4000。火力上がったな。まあでも言うて世界ランク8位ぐらいからじゃない、火力伸ばそうって思い始めたのは。間違えた。珍しいものか、わらわに見せてみるといい。結局7まではぶっちゃけ生物とか武器さえあればご利用しでいけるしな。武器、まあ正直武器に関して星4でいいし、生物もメインステータスさえ合ってれば、世界ランク7では余裕で通用するし、なんなら、その、何？世界ランク8でもその戦い方で通用するからね。あ、なんか。やっぱ本格的に火力伸ばしたいと思って伸ばし始めて伸びたなーって実感したのは8かな。うむ、部品として使えそうだ。で、これは何？どこ？マジでどこそれ？あ、やめてくださーい。風よ、知れ。お？
あれは違えや、洗礼じゃねえや。上だ。無理か。風よ。え、なんかたくさんいる。なんてやねん。剣よ盤石。後悔しても遅いぞ。シレ。やっ。修復。攻撃キス。よいしょ。はっ、風よ。シレ。お。あ、なに？上がれないだと、こっから。何だと？いや、これ螺旋全然やってない民だからさ。ここら辺か？なんやねん。隙あり。はっ。え、なんか高めいった。なになになに。よっと。はっ、しれ、風よ。はわらわが発明してやってもよいぞ。お宝探索神器をなし。反応なし。はっ、ちれ。やっ。よあれはスライム、あれもスライム。いや螺旋ね、化け物も本当化け物だからさ、ガチやってることえぐいよね。何リオセスリとかヌビレと短期で螺旋12層クリアとか。えぐいって。お前あれ変態だろ。は？なんでやねん。いや、え？登れない間？風よ、散れ。あ、くそ、これか。この雰囲気みたいなやつが俺なんか洗礼に見えてたわ。だる。何難攻不落。パチン飛べ。なんやねん。
風よ。アクソスク避けられた。風よ、散れ。なんだ、何剣買った？ああ、それか。剣女盤石。風よ、散れ。あ、あれね。やべ、ずれた。最悪や。ガンザン八九。お前これでも食らっとけ。風よ、あれ？散れ。ちゃ、八方の風、羽ばたかん。知れ。あ、戦わねえや。オーケー。うむ、部品として使えそうだ。正直このゲーム1万超えればダメージ出てる方だからな、普通に。あ、なんだ、なんだおめえ。いいね。回心出てない時でも1万超えるようになったのはだいぶでかい。いい感じに育ってきたんじゃない？難攻不落。関係ないもんな。ドドドド。待った、なんかあるな。パキーン。わっ。があった。あ、待って、あれ挑戦だな。やっ、風よ、散れ。剣女盤石。お前らも後悔しても遅いぞ。はっ、知れ。ちゃっ、ほっ。オッケー。お手軽ファルザンで集めてカウンで叩く。やお、感性がすごい。珍しいものか、わらわにも見せてみるといい。やっ、はっ、風よ、散れ。端の方だからな、さすがにこっちの方にはもうないか。この洗礼は中身いる。
から見える情報で。何かないか。お？お？おお。この雰囲気は？向こう側に行くってだけか。お？下？どこら辺刺してた今。あ？いやだここら辺だったよな。あれ？ん？これか？難攻不落。なわけないか。双眼鏡だから鉱石ぶっ壊す気味かのかなとか思ったけど、いや、さすがにそんなではない。はっ、風よ、散れ。あ、これか。岩山八九。衝突回。え、ってなると余計わからんぞ。どんどん違うの刺してない？これ気のせい？これ絶対さっきのじゃないよね。絶対最初刺してたと違うやつ刺してるって今。今に見ておれ。風よ。知れ。うわ、全然回心でねえ。風よ、知れ。わらわが発明してやってもよいぞ。お宝探索神器をな。さてさて、最初刺してるやつはどこなんだ。知れ。こんな下じゃないでしょ。だってこっち側。知れ。あ、壊せる岩あるわ。偶然の出会いには趣がある。ああ、壊れたいだけか。難攻不落。結構最初にさ、あの崖でさ刺してたやつ本当にここなのか。絶対違うよな。風よ、散れ。もっと上にもう一個ぐらいありそうだけど。さっきどこら辺から降りた。ここ？下だ。え、下な。
こだ。え、もっと下か。風よ、散れ。こんだけ下のに反応するってことは、あ、あれか。でさっきの真下のやつ、あれさっき立ったやつのうちのどっちかなのかな。うげマジ。あ、しか、ガンザン発揮。どこにいるのか聞かせてもらおう。いざ天理長久。あ、はい、それは風よ、中風幸運に期する。待って、ミラクル、まずミラクルじゃ負けた。ミラメイだ。なに、なに、なんか待って、はまってる、はまってる。風よ、せっちゃっ、はっ、散れ、風よ。あぶねえ、今難攻不落。あ、エムレスさん、こんばんは。ちゃっ、はっ、風よ、散れ。暗い、この野郎。あ、なんだ、未完成の補給にし、マジ焦った、こいつ。本当に空中に固定された時はマジ焦ったぞ。受け取るといい。コホン、君。マジで死んだかと思った。反応なし。はっ、風よ。知れよ。ここに来て反応なしが一番だるいかもしれん。なんだこれ。反応なし。はっ、風よ。下の方にはもうないか。でも 76%。 What?え、ここでも反応ないんだよね。なんでやね。難攻不落。あ、くそ、届かなかった。かさたりしかしなかった。くそ。銃撃連打。オッケー。ここは特になんもない。あ、なんか警官ソフトある。失礼しまーす。後悔しても遅いぞ。はっ、風よ、散れ。やばい、オタバが始まったって。はっ、風よ。OK。 こっからは特に何かがありそうというわけではない。人々が穏やかに暮らし、
万象が一新された今、まさに人の世の良き時代と言える。あ、あれか。風よ、散れ。これのスタートどこ？この先は行ったやつなんだよな。そう、ここの秘境につながるやつだから。これか。岩山八九。あ、違う、これじゃない。あれ、スタートどれだ、マジで。ふっ、いざ。ちょっと失礼します。自分にもこの看板見させてください。待てたわ。風よ。お？剣女盤石。あ、ここで止まってるわ。いざ。これってさ、銃撃とかでもいいの？はあ、ダメか。天道、これでも食らえ。ここにある。おいしょ。部品として使えそうだ。これね、絶対岩主人公の方がやりやすい。爆発で俺ご了承したけど、これ絶対岩主人公の方がやりやすいっす。断言できる。これさあ、あとギミックってことか。俺はっやっと。もしくはそもそもこっち側俺もう終わってる説あるか。あ、なんだ。あ、お前か。ここら辺終わってる気がすんな。多分ここじゃないか。なんかね、ここら辺もね、双眼鏡園なんだよね、確か。こっち行ってみるか。お、真面目さんや。なんかここら辺もね、双眼鏡園みたいだから、ここも見るか。早いだろ。そんなすぐ飽きる。散れ。やること無限にあるくない？
い、バコン。来た甲斐があった。宝箱溜まってるって。風よ。あぶねえ。あ、そうだ。これ言おうと思ってた。ゆうさん、明日って配信できんのかな。俺、明日一日暇ってか、仕事お休みだから、マジ文字通り、いつでも明日さを行けるから、困ったことあったら呼んでくれっていうのを言おうと思ってたんで。あ、しまった、俺今、ベネットじゃねえから、こいつに対応する術がない。くそ。はっ、知れ。反応がねえ。何だと？はっ、風よ。知れ。いや、ここは何もなくてでござるね。やべ、どうしよう。マージで何も見つからん。やっと挑戦すら見つからんが。あ、たったのギミックオッケー。手伝います。いや、これあれか、採掘系か。はっ、風よ。はっ、ははっ、風よ、知れ。上から眺める。え、あれは？あれも違うよね、だって。え？いや、あれは違うはず。そもそも多分宝箱取ってるしな、そこは。取ってるね、取ってるはず。ここは？違うけど。カーゼンよ、知れ。あ、そうだっけ。あ、そっか。明日であれか、フォンテーヌ広がんのか。あ、また線路いるわ。大丈夫、待ってね、ちょっとこれ採掘ありそうなところ全部見てから。あれ、相手を間違えた。知れ。ね、どこが広がるんだろうね。やっぱ中途半端に空いてるメタモンみたいな隙間かな。知れ。これでちょうど 80%。知れ。ここら辺も？あ、ここも民林だ。や。あ、マップ追加ではないのか。ストーリーが追加されるってこと？や。だって召使い追加って言っても多分ただ追加されるだけじゃないでしょあれ。
その場合誰のストーリーが追加されるかっていうのはあるけどね。いや、あ、まあ、ちなみに自分あれなんですよね、あのまだ3つ残ってますこれ終わってんなやってんねガチでめんどくさくなってサボってる。宝箱ねー、いやこれ絶対もうギミックとかだ、めんどくせー。何言う 100% になる、まだ 80% っていうのは納得できないわ宝箱なくなってんのに、どこにあんだよ。反応なし。風よ。マジでどこだ。本当に分からん。風よ。そっちまで行くとケーキ屋だね。間違った。なんだっけ、リシャコとかそっちの方になっちゃうから。わしに手を。待て。岩山八九。散れ風よ。こっち。や。全部。まあ稲妻はね、結構ね、詰め込まれてんだよな。あの狭い範囲に。そうだからね、意外と進まないんだよな。外周見て回ってみる？特になさそうだけどね。バイバーイ。風よ。ふん、ふん。おぼぼぼ、おぼぼ。あ？いや。やっぱさ、なんか反応あるんだよね、ここ下？はっ、風よ。はっ、やっ、は難攻不落。下に行きすぎると反応がないんだよな。は？あそこにいてました。あ、待った、あれか？あ、絶対これだわ。難攻不落。くらえ？
なんでやねー。ガンザン八九。え、待って、反応してない。あ、そことか、星入ってないんかーい。光、はい、バコン。偶然の出会いには趣がある。え、まだある。難攻不落。来た甲斐があった。よく頑張った。よっ、風よ散れ。ああ、そういう感じね。剣女盤石。風よ、や。うむ、部品として使えそうだ。やるな、あいつ。ほら、壊せんやつ。はっ、風よ、散れ。反応なし。多分もうやったやつか。よっ、分かんないけど、まあ、やったやつだと信じよう。あれ、反応しない。くそ。え、反応 しないはない。どういうこと。あ、もう撮ってるってことか、これ。あ、それかあれか、これじゃないと撮れない。難攻不落。あ、覚えてなかったわ。こっちだったわ。ハンドなし。ガンザン八九。違ったわ。もう撮ってるやつだ、これ多分。戦略はもうスミカに帰ってるやつだし。お前なんかのギミックで使えたとか。あ、絶妙にこの角度走っていけない。チレ、せいか。え？ああ、あったあった。風よ、散れ。難攻不落。ウィーン。
わ。そういうこと？ここ届け。いやーこれ絶対今主人公じゃないときついって。難攻不落。こうからの天道万象くらい。無理やり3連チャン。ヤンキーすぎ。戦いがあった。おいクソヤンキープレイしとるって俺。えまだある。なんならちょっと上見てなかった今。は風よ散れ。これはまあキャラ能力キャラパワーでご了承してるだけだからな。これは俺が脳筋ってだけであってもっと賢い方法がいるので皆さんはそちらを使いましょう。いざ。間に合え。あくそ間に合った。岩山八九。来た甲斐があった。はっ風よ散れ。難攻不落。飛べ、ちっちゃいの。と剣女盤石。ふっふっ。よし。え？こっち側にあるま？ああ、あれか。反応するかい。おお、ゴリ押す。偶然の出会いには趣がある。こう立ったけどもいっか。風よ散れ。これは何かのギミックで解いたやつだと思うから特に関係なし。風よ散れ。やっとこれもやったことあるはずだから関係なし。フィルシャルバイバーイ。から降りるの危ない。なんだ今こっちの方を指してたよな。こっちから行った方がいい説あるか。風よ。いや違うな、もっと下だな。風よ。あこれか。散れ。だいだい。難攻不落。これはいけないよね。多分ここに欲しいよな。岩山八九。バギン。星が消された。あ、いけた。いけるんかーい。珍しいものか。わらわにも見せてみるといい。
風よ、散れ。あ、なんかある。お、どこだ。ん、はっ、風よ。今宝箱出たよな。は、どこ、どこやねー。まじ、まじ、邪魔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 。スメールやないかーい。いやー、は、風よ、散れ。え、いや、しかもどこかわからんっていうのが一番だるいって。風よ、散れ。あー、これあれか、あれじゃね？ここら辺のさ、下あれなんだよね。双眼鏡の入り口とか繋がってなかったっけ？あ、違ったかな？もっとそっち側か。あれか、上だとスメールで、洞窟の中だと双眼鏡っていう。わけわからん判定なのかな。はっ、風よ、散れ。やっぱそっちなんだよ。これ敵どこ、あ、やっぱそうだよね。なんか、あ、どこだっけ、ここら辺、もっと下、ここら辺じゃなかったっけ、洞窟のあれ。いや、たぶんこっからとか早いか。あ、だだだ、スマホ落としちゃった。ここから向こう側が双眼鏡なんだよね。はっ、だからもしここら辺がリーベ判定なのだとしたら、ワンチャンここら辺のどっかに宝箱あるぞ。ほらほら、来た来た来た。え、そっちま、え、今ここ刺したってたよね。え、は、ガチわけわからんって。え、埋まってるこれ。やってるこれ。ガチキモいとこにない、なんか。風よ。うわ、洗礼いる。え、てか待って、俺さっきのさ、挑戦どこにあったか覚えてねえや。やべえ、どこだ。いや、これまた上行かないとじゃん。仕掛けの術は実に奥が深く、興味の尽きない技術であり、一言二言で説明できるようなものではない。どこらにあったっけマジで。だが毎回この話をすると、皆が妄想にするのはなぜであろう。そこら辺から見て意外とでも近かったよな。そこか、その山の裏か。なんで幻想スキル、はっ、知れ。あ、あれだあれだ、は、風よ、知れ。
で、その真下に洗礼がいて、あ、なんか別のもあるし、あ、違う、これがこの壊せる岩があれが表示されてなくて貫通して見えてたのか。はっ、風よ。地風原点風共鳴なめんな。おら。で？どこ？上か。風よ、散れ。よし。パワー。わらわが発明してやってもよいぞ。お宝探索神器をな。意外とこっからでやったら反応あったりしてねえや。はっ、風よ。はっ、風よ、散れ。あれ、洗礼どこにいたっけ。あ、木箱もあるよ。あ、いたいたいた。俺何でやられてるこれ。開幕だ。まあいいか。いや、むしむしむし。あるんだけど。え？ああ、鶴が乗ってたから。難攻不落。あ、なんだと。お。わらわが発明してやってもよいぞ。お宝探索神器をな。お？あ、なんだこれ。剣女盤石。わあ、そういうことか。待って、わあ、これどこ、どこだ、どこと重なってる。ここら辺がスメールなんだよ。もうここら辺がだから こっち側がね、双眼鏡の真下なんだよ。わあ、どこだ。いや、これ調べた方が早いな。どういう調べ方すればいい。これか、ちげえや。これだ。
どれ、俺が今いるところがここ。じゃあそのルート、そこに行けばいいのね。めんどくせえ。わざわざ一回こっちに来なきゃいけないで、ルートが心配なのでこっちルートから行きますか。はっ、風よ散れ。邪魔くせえな、無視。あ、全然そっちから行けたわ。クソ。風よ、散れ。バイバイ。で、多分これでさっきのとこに繋がるんじゃね？はい、ドンピシャー。え、白鵬座ったって、ラッキー。風よ、散れ。え、なんか風船ゲームがあるんだけど、こんなとこに。嘘でしょ。あれ？ああ、いたいた。何？はえって。は？なんでやねー。来た甲斐があったの。反応も特にない。したらなんだ？何が残ってる？風よ、散れ。残りの 7% 何が残ってんだこれ。
からはもう入れないのか。意外とこの入り口スレスレのとこになかったりしない？いや、なさそう。マジで何もなさそう。チレ。届かねえや。すごいとこに取り出さんな。あとはなんだ？風よ。まあ幸い時間に関してはたっぷりあるから全然いいんだけど。いや。そこまで時間かかるとマジで何も喋れんぞ。ただ静かに探索してる風景を映し出すだけになっちゃうけどね。つまんなすぎだろこの配信。風よ散れ。何回やっても同じなんだろうな結果。やっぱギミックか。壊せそうな壁とか見つけ出してぶっ壊してギミックやるしかないのかな。宝箱はもうないんだよな。一旦アチューブメントでも見るか。暇を持て余しているのならわらわの家に来てここ最近の面白い出来事を話してくれぬか。それか隠し通路っていうか別ルートを探す。他にも出たとしてもな、それで進まんと思うんだよな。どこだろうな。ここら辺はもう違うもんな。リシャコで双眼鏡園も言うてなんかここら辺だけなんだよな。でこっちまで行くとだからもう民林なんだよね。だからもうここのね、富士山のコブみたいなさ
ここだけとここなんだよな、双眼鏡は。まあ一旦ここか。外周攻め継続で行ってみるか。風よ、散れ。よ、や。出たこの人。難攻不落。はい、気持ちいい。今に見ておれ。散れ。天道、ここにある。散れ、風よ。と、風よ、散れ。知恵の宝物、実に貴重だ。あ、こっちもあるやん。難攻不落。とりあえずここはこの2カ所かな。風よ、散れ。岩山八九。来た甲斐があった。反応なし。知れ。ああ。はい、今で99。わあ。
え、でもそれこそあれじゃん、ここの真下のさ、謎のこの宝箱のこれ解明すれば100なるんじゃね。おい、どこだって、場所を吐け。はっ、風よ。あ、さっきどこら辺だったっけ、俺やった時反応あったのこっちだよね確か。おい、場所ハゲ。ふざけやがって。どこやねん、マジで謎。風よ、散れ。だからこっから分岐するルートある、だって。え？ここらになるとスメールだからもう使えなくて。分岐するルートとか別にないんだよ。風よ、散れ。え、俺が分かってないだけで実はルートある？いや、ないはず。ここからも攻める。そっち行くんだよね、リーウェなのに。なんで？は？あ、え、ここ？ここら辺か？あ、説ある、それ。したら一旦ここだ、あれだな、もう一回外からやった方がいいな。上から回ろう。あの若干色あせてる黄色い部分、スメールじゃなくてリーウェイ説ある。クソだるいぞそれ。はっ、風よ、散れ。お？じゃあモラだけもらって。風よ、散れ。ここは中に別に宝物？あ、違うね、あの盾が光ってるだけか。風よ、散れ。はい、危ねえ。がっつりスメールじゃない？知れ。嘘でしょ。いや、え、こっから入れるルートがある？はっ、風よ。これあれか、リーウェで使えるってだけでリーウェ以外のも検知する可能性ある。剣女盤石。風よ、散れ。
さすがにないか。ガチでわからん。やばい、このままスメール探索になっちゃうよ。好きやり、好きやり。はっ、風よ、散れ。ガチで謎。ここではないです。だって風よ、散れ。もうちょい奥だしな。あ、ここら辺のものはそのままなんだ。風よ、散れ。ガチでわからん。や、な、何？風よ、散れ。難攻不落。別に壊せるとかじゃないんだよね。甘い。全然壊れねえ。剣女盤石。これさ、待て、これ塩化の実や。またあれか、地下ルートでありそうじゃね。リー上だよね。これあれか？どこだっけ？風よ、散れ。ルートとしては上に俺は行きたくて、そっち行けばいいのか。風よ、散れ。めっちゃ下出た。風よ、散れ。やば、暗くて全然見えん。
し、明るい。あっちにスメールに行くルートがあるのかな。それがあっちか。風よ、散れ。いやー、リエルから地上から行こうなかったら下からな気がするんだけどな。はっ、風よ、散れ。違うかな。違うか。あばば。風よ。なし。はっ、風よ、散れ。や。はっ、風よ。風よ、散れ。
ないもんな。ガチで謎だな。したらマップチェック使うか。これだな。人々が穏やかに暮らし、万象が一新された今、まさに人の世の良き時代といえる。仕掛けの術は実に奥が深く、興味の尽きない技術であり、一言二言で説明できるようなものではない。だが毎回この話をすると、違うな、反応するだけでないな。するのはなぜであろう、うん、やっぱリーユで使えるってだけ、うん、スメールで使えないだけで、多分スメールのにも反応するのか。だるわ。したらあと 1% が余計分かんなくなってきたな。ここに反応してるのはこれ、はあ、双眼鏡じゃねえや。ガチでやってることだるいって。難攻不落。したらあと何かしら一パーをどっかしらで探してやんないといけないと。めんどくせえ。お前やらやるか。風よ、千人のご降臨だ。
ぜよ。チレ。や。え、洗礼がいるだと？なに？でかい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 。や。おっしゃ、お前もう、お前100%になってくれ。ガチで頼む。剣女盤石。じゃじゃーん。八方の風、羽ばたかん。は、風よ、散れ。ここがゴールかい。部品としてたぶん100%よっしゃい、終わった、ナイス、オッケー、リーユ 100% 来ちゃう、ガチで洗礼ナイス、お前がナンバーワンだ。あー早く終わってよかった。洗礼しか勝たん。ちれ。星と深淵を目指せ。オーケー。無事今日の星と深淵。風よ。こっちなかったわ。これで、はい、綺麗。ここは今日とか今週分か。これまでやってないんであれだけど。こっちも全部終わってた、これも 100%。 はい、綺麗。いやガチでかい、これは。オーケー。これで明日から稲妻編に移れるな。はい、地獄。とりあえずここだな。よし。たぶん、マジで、風減速ダメージ無効だけは、許してくれ。あぶねえ。どこ？そこねえ。これやって、スメールの評判できるだけ上げといて、なんてすれば。人々が穏やかに暮らし。帰るの忘れてた。ああ、やばい。もうめっちゃ気楽。知れ。やべ。俺ぜお前らかい。世界を熱狂の渦に。ヒランパシュッチ。ふっ、散れ、風よ。全力攻撃。ちょ、やちょ、ふっ、ほっ、やっ、ふっ、散れ、風よ。千人のご高齢が。
よ。あ、そう、回線じゃなかった。オッケー。いやー、じゃあ明日からは離島とかそこら辺のやつをやっていくか。もう関係ない関係ない、火力でご了承。ファルザンで関羽いいね。まあ正直ファルザンありきなところではあるが、風よ、いやマジ関東としてファルザン、いや下手したらファルザン関東できたら5万ぐらいいくんじゃねえか。マジカン最強になれる気すんな。風よ、散れ。と、は、じゃじゃーん。危ねえな。やっぱね、探索する上で関羽、放浪者、勝利、ベンティは欲しい。工場だったら国政モナがいれば移動はいいね、助かる。あとは誰だろうか。あと移動か。あ、ディシアとか欲しいかもな。ディシアとかってあのテンプレベルであのこうやって何時間指定なんだけど、まあ日中6時から18時まで移動速度アップとかがあるのよ。ギョルはロサリアとか、あとエウルアだったかな、これね、夜の間の移動速度増えます、増えるとか上がりますってやつ。だからここら辺がいると
割と快適になる。工場だとね。あ、マルコさんや、なんか猫さんみたいなことしてる。いやー、リーウェイ終わったー。やばい、ガッツいて嬉しい。明日から稲妻やるってなるとマジで萎えそう。風よ。だから明日ゆいさんもし日中配信するんだったらちょっと癒されに行きますね。探索で進んだこの気持ちを癒してください。なえてる。全然いいよ。日中は、まあ、もし日中やらないんだったら俺がやるだけだから。やべ、洗礼見ちゃった。ああ、まあ一旦無視。見なかったことにしよう。あの、すぐそこか。やろっか、じゃあ。いや、邪魔くせえのもいるけど。待って、そっちミラーメイにいるよ。大丈夫？もう怖くない？めっちゃ行くじゃん、お前。無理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 。バレたしね。ザーキ上がって風よ。光よ、どれ今に見ておれ。あっ、風よ、散れ。とっ、やった。陛下の恩寵。ほっ、八方の風、羽ばたかん。必ず訪れる。え？なんちゅうとこにおるんや、お前。わらわが発明してやってもよいぞ。風よ、散れ。バイバーイ。なんかいる。はっ、散れ。風よ、やっ、やっと。僕を抱えよう。風よ、散れ。とってかほっちゃとっやはっ、散れ。風よ、はっ。
え、瞳がある。瞳ある、マジか。あ、あれか。待って、じゃあその前に。開幕だ。どら。真理は分散する。千人のご高齢だ。風よ、散れ。なんか辛いとこ来てんな。なんだおめえ。まずまず。変なのに俺。風よ、散れ。これでクイック外しのこれ。あ、違うや。これも外しのか。でしたらこれかな。仕掛けの術は実によく。で？これだけではない。え？いや別にこれライヤーじゃないでしょ。はい。なんだこれ。これではない。あ？ん？なんだ？よし。あ、あれか。他にもあるってことか。そういうことか。遠くね？さすがに一旦遠いか。あ、また洗礼もいるしな。散れ風よ。お前邪魔だ。いいわ。散れ。つぼみの種はどこなの？つぼみっていうか草の種。風よ、散れ。普
通のがないのがいっちゃんだるいって。はっ、風よ。違うか。はっ、風よ、散れ。普通の種がないんだって。種あるとこから持ってこないといけないの？さすがにめんどくさいって。はっ、風よ、散れ。ようやくかおめえ。珍しいのね。わらわにも見せてみるといい。あ、こっちじゃなくて、一旦これ。毎回やっちゃこれ。雷の印全部奉納して。あ、お前らか。風よ、散れ。イランバシュッキ。取るに足らぬ。はっ、風よ。ふん。てなんか来た、なんか来た、なんか来た。発想の風、羽ばたかん。よし、これで、今週分は終わりかな。ここら辺がまあちょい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 どころじゃないけどまあそこそこ残ってるからそれやっとけばまあまあまあ、いや
8いけるか7はいけるでしょ。いけるかな、いけなさそう。あと2つなんだよな。あー、どうする、これもやっちゃうか。ちなみに今の稲妻の探索度は鳴神96、神奈塚84、聖雷86、鶴見84、渡津77で塩化の宮が74と、勝つほども探索してない。終わってる。よし。じゃあこの2つやって今日は終わるかな。待って、これ俺発動してるかな。とりあえず行くか。いや、これできてなかったとしたらあれだな、しばらくここの出入りやらんといけなくなるな。どこだっけこれ。あ、ここじゃねえや、鶴見か。あ、鶴見じゃあ聖雷これか。あぶねえ、発動してる。助かった。Thank you.
まあ、ちょいちょいこいつのとこに来ればいいのかな。んで、次はなんだっけ、いや、これかな、俺がやってないのは。あ、まあ、いや、一応ね、確認しに行くか。今調べたらワンチャンクソめんどいものになるかもしれないし。今見たら塩化の宮に行かないといけないって書いてあるんだけど、それまあ、やっぱこれ終わってないね。多分何回かやらないといけないんだ。あれ、今日で終わらないですこれ。だからこっちが終わったとしたらこれで終わろっか。狭間、あれ何回かやんないといけないパターンか、めんどくせえ。こっちじゃない。アダさんこんばんは。風よ散れ。お、なんかそれ光ってる。
で本を5つ回収してこいっていう話か。これ何持ってんだこれ。物によっては相当めんどいぞ。これだ。はい、行ってきまーす。どこだそれ。ここ。いや、違うな。いや、合ってんのか？合ってるわ。これどこ？いや、これじゃない。下か？おー、まずいまずいまずい。危ない。はっ、風よ、散れ。料理じゃなくて、風よ、散れ。違うのに目つけられた。後悔しても遅いぞ。風よ、散れ。いや、これじゃないな。多分残影だから常世状態じゃないとダメな気がするな。いや、は、風よ、散れ。あ、これか。おめえか。さっさと本を渡せい。
え、まさかのここでカーン・ルイエの名前聞くことになるとは思わなかったな。部品として使えそうだ。風よ、散れ。あー、なんか迷路になってるってことか。え？壁がある。壁がないというか、どういう、それ こうでいいのか。あれやないかーいって ガチで分からん。散れ。や。あ、待った、そういうこと？散れ。そもそもか。こう。散れ。
あ、動かねえよこれ。終わった。どうすればいい？上からの入り口とかないもんな。ガチでわからん。風よ、散れ。いや。洗礼がいる。はい、この程度いる。修復幸運にキス。やっ、風よ散れ。ふわっと着地。ちょっと待って、やばい。ここのギミックが気になりすぎてやばい。おい、どうすればいいんだこれ。詰んだって。どうすりゃいいん？あ、そういうことか。これもらった状態で、さっきあれか、時間が過ぎてたのか。よし、はい、はい、はい、オッケー。面白いものは多ければ多いほどいい。オッケー、ミッションコンプリート。
って八重堂は後で行くとして、ここが気になる、気になるとかここか。まずはてか、なんで八重堂にあんだよ。ヒントが隠されている場所はここって書いてあったけど、どこ？あ、これか。えい、最後は回線出なかった。白夜状態しないとダメなのね。台座どこだよ。風よ、散れ。やどこにあるんだってばよ。これ動き出すやつだったわ。終わった。どこまで、どこまで。いいよ、ここまで。そういえばこれでも設定できたな。そこにあるしね。ケーキに乗った王冠のように、よっ風よ。え、これ何？人々が穏やかに暮らし、万象が一新された。ああ、そういうことか。まさに人のよう。天に目せ。
に火つけたよ。あれ今俺どこ行ってなかったっけ。ああ俺白夜だ。あばばば、普通に頭今死んでたな。普通にアホだったな今。はい、オッケー。珍しいものか、わらわにも見せてみると。次はここかな。やべ、本当にここだったか俺。はっ、風よ、散れ。違ったかもしれねえ。逆だったかもしれねえ。洗礼がいるけど、とりあえず無視。はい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 、最強。なんかいるくない？いや、めんどくさいし、やっちゃおうか。お前にやろう。八方の風、羽ばたくん、知る、風よ。ほらほらほら。面白いものは多ければ多いほどいい。は、風よ、知る。なんでやねん。は？え？ん？わけわからんて。ビショップ研究所。
おう風よ。深くないですか？千人のご高齢だ。びっくりした。あん？おい、どっちもいないって。逃げ道はありません。お披露目だ。おい、同時相手してやる。見切りました。したらあとは八重堂行って買うだけか。八重堂ってどこだっけ？ここら辺だよな。結局3時間配信してるよ。チレ。どこだっけ？ああ、これだ。風よ、散れ。はっ、風よ。
珍しいものか。わらわにも見せてみるといい。あれ？ん？鏡の中入ってた？おお。部品として使えそうだ。さてと、うん、オッケー、これで一旦終わりかな。ここ行ってなんかまた新しいの出てなかったら終わりだな。また明日って感じで。あー出てなさそうかな。多分そうだよね。あ、違うな。稲妻これリーブでしょ。これだ。あ、じゃあここら辺は達成してるですか。違うな。暇を持て余しているのなら、わらわの家に来て、ここ最近の面白い出来事を話してくれぬか。神里屋敷の西で話を聞くってことだ。とりあえず1個だけ達成して、あとはちょっとこれもね一旦探してみるか。西ってこっちだよね。ちれ、あれ違ったかな。反対？ちれ。や。西ってこっち側海だしな。わからん。よし。
サブギョ入ろう。どうする？ここら辺。はい、じゃあちょっとアエト持てないんで、アエトの代わりフリーナで同じ水元素はい、じゃあアエトと思います。まあ明日、まあ、もしやってたら見に来てください。日中ね、多分稲妻探索とかもろもろしてると思うんで、ぜひとも来てください。それではお疲れ様でした。またね。